皆さんこんにちは。小林誠司さんは読売ジャイアンツに欠かせない選手として活躍する一方、球団屈指と言われるイケメンぶりでも広く人気を集めています。そんな中、降って湧いたような結婚話や過去の彼女なども再び注目を集めているそうです。今回は小林誠司さんの女性関係を中心に深掘りしていきたいと思います。まずは小林誠司さんのプロフィールについて見ていきましょう。小林誠司さんは1989年6月7日生まれ、大阪府堺市の出身です。身長178センチメートル、体重86キログラム、右投げ右打ちの選手で捕手として活躍しています。女性ファンなら関心を持たずにはいられない小林誠司さんの結婚について見ていきます。最初に結論を示しておきますと、2023年現在のところ小林誠司さんが結婚したという球団発表や週刊誌報道もないので、独身と言っても良いでしょう。ネット上では小林誠司さんの結婚説が広まっているそうですが、発端は YouTuber に転身した笠原将棋さんが2019年10月の動画で菅野智之さんの同級生と結婚間近と暴露したことでした。週刊誌や Twitter などの情報とは違って身内の暴露だったことから大きな話題になりましたが、その後も進展がないことから誤報という可能性が高いでしょう。ただ笠原将棋さんに暴露されたことで菅野智之さんの同級生とされる女性と別れた可能性もあります。その後は現在に至るまで目立った女性関係は確認されておらず、抜群のイケメンでありながら独身を貫いている姿はプロ野球界の謎として話題になっているそうです。もっとも同僚の北村匠海さんのように時期を見て結婚を発表するレアケースもあるので、ファンからするとやきもきする日々が続くと言えるかもしれません。ここからは小林誠司さんと宮沢智さんの関係について見ていきましょう。宮沢智さんはフジテレビの人気アナウンサーとして有名なだけでなく、ホリプロタレントスカウトキャラバン出場に在籍したことがある芸能人でもあります。早くからアイドルアナや美人アナとして注目を集めていましたが、過去の経歴を考えれば至極当然のことと言えるでしょう。そんな宮沢智さんと小林誠司さんの関係が報じられたのは2015年1月のことです。老舗の写真週刊誌フライデーがツーショット写真を掲載し、2人が小林誠司さんの自宅マンションに入って20時間以上を過ごしたことが報じられました。2人の馴れ初めは大方の予想通り、テレビの取材で宮沢智さんが担当していたスポルトの中で小林誠司さんにインタビューしたことが縁になったと言われています。ただ2人の馴れ初めについては取材の前に知人の紹介で出会っていたという説もあるそうです。いずれにしても小林誠司さんは熱愛報道に対して見守ってくださいと認める方向の発言をしているので、交際していたことは間違いないでしょう。フジテレビの当時の亀山千尋社長が良い恋愛をしてほしいと応援コメントを出して後押しをしましたが、願いも虚しく間もなく破局をしてしまったとのことでした。別れた理由については、小林誠司さんが野球に専念したいといったことが有力とされていますが、正確な情報は漏れ伝わっていないので断定することはできません。ちなみに宮沢智さんは以前から交際していた外資系勤務の男性と2019年9月8日に結婚をしているので、結果だけを見れば発展的な破局だったと言えるでしょう。続いて小林誠司さんと田中みな実さんの関係について見ておきましょう。田中みな実さんは TBS の人気アナウンサーとして活躍し、フリーに転身後は俳優やタレントだけでなく写真集の大ヒットでも知られています。そんな田中みな実さんと小林誠司さんの関係が初めて報じられたのは2018年11月の日刊大衆でした。記事には小林誠司さんの方からアプローチして食事デートにこぎつけ、2人は次第に距離を縮めて親しい関係になったそうです。ただ肝心のデート現場の写真も掲載されておらず、別の週刊誌も目立った後追い報道をしていないので、交際していたかどうかは疑問符がつくところでしょう。さらに2020年2月に田中みな実さんが一般男性と破局したことを明かしている点を踏まえると、親しくはなったものの交際には至っていないという見方が強いです。あたりの小林誠司さんも宮沢智さんの時とは違って交際宣言をしていないそうなので、様々な情報を総合すると田中みな実さんとは交際はしていない可能性が高いと思われます。小林誠司さんが2017年10月28日放送の日本テレビ系ズームイン
サタデーナイの人気コーナープロ野球熱血情報に出演しました。その中でチームメイトに数々のいたずらを仕掛けていることが発覚しました。同コーナーに出演した中井大輔現役引退さんがいたずら好きな選手について聞かれると誠司ですねと即答しています。ゴキブリとかムカデのおもちゃなんかを他人のロッカーとかに置いているんですよ、椅子の上とかにもと証言しています。 MC の野球解説者宮本和智さんが小林誠司さんについて真面目っぽいけどとつぶやいたのですが、中井大輔さんは真面目な着ぐるみかぶってますから剥いだ方がいいですよと激しく否定しました。続いて出演した脇谷亮太現在読売ジャイアンツコーチさんも小林誠司さんの手口について、靴の中にムカデのおもちゃを入れられる、常にたくさん持っている、自分で色を塗ってさらにリアルにしたり暇やなーってと明かしました。また歯に衣着せぬ発言で人気の若手石川慎吾さんも小林誠司さんをあの人ねからバカだからずっと持っているんですよ、おもちゃのゴキブリと述べて、バカの一つ覚えみたいにアップの時もポケットに入れてきくるそうです、警備員の方にも投げたりしてますと呆れ顔でした。爆笑している誠司さんを見てほんまアホやなぁと手を焼いている様子でした。宮本和智さんに捕まった小林誠司さんはいたずらについてただされると、そんなこと言ったら変なやつだと思われますよねと爽やかなイメージが壊れることを警戒していると言います。小林誠司さんはおもちゃですよと悪さをしていないことをアピールしました。しかし宮本和智さんに謝罪会見をと促されると、観念したのかすみませんでしたと頭を下げました。同番組司会の辻岡義堂アナウンサーも、私も小林選手にムカデのおもちゃでいたずらされましたと告白しています。小林誠司さんの爽やかイメージが覆える、相当ないたずら好きであることが続々と明らかになった格好です。2019年1月の出来事です。小林誠司さんが高級愛車ポルシェマカンターボで自転車と衝突事故を起こしていました。事故で片側1車線が通行止めになり、長い渋滞ができました。通行人の中で小林誠司さんに気づいたものは少なかったといいます。パトカー4から5台と救急車が駆けつけ、警察官が20人ほどいたので大事故かと心配になりました。車を運転していたがたいのいい男を見て、巨人の小林誠司じゃないと気づいたんです。落ち着いた様子でしたよと通行人が語っています。同年6月21日の阪神タイガース戦で左腕に死球を受け、選手登録を抹消された巨人のイケメン捕手小林誠司さん、リハビリに励んでいた最中の8月1日東京世田谷区内で今度は交通事故を起こしていたのです。現場になった交差点は見通しが悪くて事故が頻発するため、自転車との接触に注意するよう立て看板も設置されていたんですがと証言するのは事故現場の近隣住民です。まさに注意書きと同じ状況で、小林誠司さんは左折の際に左肩から来た自転車と衝突したとみられています。相手男性は重傷ではないものの救急車で病院に搬送されました。小林誠司さんは昨年1月にも大阪府内で愛車を運転中に停止していた車に衝突する事故を起こしています。読売ジャイアンツ広報部は取材に対し次のように回答しました。自転車の男性の方には球団としても深くお詫びいたします。小林誠司選手に対しては昨年1月の物損事故の際厳しく注意し、安全運転に努めるよう指導してきました。今回の事故後本人は車の運転を取りやめており、今後についても本人と話し合って事故防止に努めることとしますとしています。注意力散漫な男に果たして正捕手が務まるのでしょうか。ファンの不安は募るばかりでしょう。ちなみに愛車のポルシェは1300万円相当だと思われます。小林誠司さんは事故処理が終わるとこの車を運転して現場を去っていったそうです。昨年1月にも事故を起こしていた小林誠司さん、記者が直後に直撃するとアクシデントの様子を言葉づくなに語っていました。いかがだったでしょうか。今回は小林誠司さんの恋愛事情を中心に深掘りしてきました。イケメンと言われつつも未だ結婚する感じでもないようです。独身を謳歌しているのか、はたまたお相手がいないのか、現在33歳なのでまだ焦る必要はないでしょうが、
ファンの皆さんは気になる事項のトップなのでしょう。またいたずら好きという意外な一面があることも分かりました。おそらく相手が調子を合わせてくれているのでしょう。ほどほどにするべきだとは思います。2023年シーズン開幕からベンチを温める日が続いています。2017年のワールドベースボールクラシック WBC の日本代表で、2019年のプレミア12では金メダル獲得に貢献しました。 NPB 屈指の強肩星ながら、原辰徳監督が就任以降指摘してきたように攻撃面がネックで、今季は打撃で心境著しい大城卓三が正捕手に定着した陰で完全に働き場所を失った格好です。複数年契約は今季限りで終了となります。今オフの移籍は不可避と取り沙汰されているようです。今後の小林誠司さんの動向に注目していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録・高評価をお願いします。